皆さんこんばんは。ここ最近携帯料金の支払いを忘れてしまい、とうとう本日付で携帯が止まった元男の子の青木くんです。こちらは NTT ドコモです。この携帯電話はお客様のご都合により発信しております。本日はタイトルにもあります通り、性転換手術を受けた私がなぜ未だに男性戸籍なのか理由を話していきます。わかりやすくですね、変えたい理由3つ、変えたくない理由3つ話していきますので、よかったら最後までご覧ください。で、一応念のため言っておきますが、今この私の動画を見てくださっている女性視聴者さんと私は法律上結婚できますから、そこのとこお願いしますね。自分で言うのもあれですけども、私いい旦那さんになりますぜ。自分で言うのもなんですけども、いい旦那になるぜ、この年収2000万男のパワーで可愛い子ちゃんをいっぱい捕まえちゃうから。ん、何タミコ、何ビトンのバッグ買ってほしいの。いいよ。節子、グアム行きたいの。いいよ、ビジネスクラスで、あ、ファーストクラスで。トヒコどうした。ではですね、早速本題に入っていきたいんですけども、まずですね、変えたい理由3つから話していきます。1つ目、女風呂に堂々と入りたい。過去の動画でも、私は女風呂に入りますよみたいなことをちょくちょく話しているんですけども、まあ戸籍男性なんで、ちょっと後ろめたさみたいのはあるんですね。学生時代の女の子の友達とかと銭湯とか行きますよ、一緒に。で、一緒にお風呂入るし、全然向こうも、あ、問題ない問題ないみたいな感じで入ってくれるんですけども、やっぱ心のどっかで、私まだ男性戸籍だしなみたいな、万が一トラブったらどうしようみたいな、追放されちゃうんじゃないのっていう、少しだけなんか思うところあるんですね。あ、こういう時女性戸籍だったら楽なのになみたいな。元男の子の周りの性別欄を変更した友達とかを見ると、わあいいなって思う時はあります。え、だったら男子入ればいいんじゃないのっていうコメントいただくと思うんですけども、この見た目で男子風呂とか男子トイレ入ったら、むしろ男性の方々にその驚かれて迷惑かけちゃうんじゃないかって思ったりもするんで、入らないんですね。まあ、どっちにしろその普段銭湯とかあまり行かないんで、めちゃめちゃ困ってるかって言われたら困ってもないんだけども、あったらいいなっていう感じです。2つ目、病院や空港で変な目で見られたくない。処方箋とかその保険証を提出するタイミングとかで、まあ今私は本名は女性名に改名してるんで、いわゆる保険証だと片言だったぞ、保険証だと名前は女なのに男みたいな、要はみちこちゃんなのに男戸籍みたいな、だからなんか偽造みたいな、なんか不正に作ったやつなんじゃないのみたいな感じで疑われる時あるの、たまに。で、あの、すいません、他に証明できる身分証とかありますかって聞かれたりするんですよ。いやいや、おかしいでしょって。保険証を使わずに診察受けたりもできますけど、どうですかって聞かれたりするんですよ。おかしいだろって言いたいんだけど、そりゃさ、びっくりするよ。だって、名前女なのに、性別欄が男だから、そりゃ無理ないよねって思います。だから早めに帰ろっていうことだと思うんですけども。3つ目は、いちいちカミングアウトするのがめんどくさいっていうことなんですけども。だって、お前、毎回挨拶で元男の子って言ってるじゃん。確かに、YouTube 上ではもう表現者なんで、自分の個性としてね、アピールしていかなきゃいけないから、それ言いますよ。ただ、普段のね、その日常生活で、例えば、じゃあ、銀行とかで新しい口座を作りますって時に、あ、私、元男性の青木です。手続きお願いしますって言わないじゃないですか。ただ私は言うんですよ。それ言った方が多分相手に親切だろうなと思って。ただ、めちゃめちゃ、やっぱ聞かれるから、じゃあ、今、どうなってるんですかとか。私が多分話しかけやすい、宗教関与されやすいやつだから、結構聞かれるんですよ。店員さんとかにも。ただそれが毎回だとちょっとあれだから、って思うんですけど、まあ逆を言えば、それって初対面の人と仲良くなれるきっかけ作りでもあると思うんですね。
なので、まあ、時と場合によっていい悪いって感じですかね。興味持ってもらえる時点でありがたいんですけどね。じゃあ今度は反対の買いたくない理由3つお話ししていきます。まず1つ目が祖父母に戸籍変えたらバレる、速攻バレるっていうことです。なぜかというと私の祖父母もしくは親戚周りが人口100人200人300人400人まあそんぐらいのちっちゃな町の役場で働いてるから、しかも私そこに本籍置いてるんで、私が戸籍を変えようものなら速攻バレるんですよ、性別欄が。ただおじいちゃんとおばあちゃんも亡くなってるんですよ。だからおじいちゃんとおばあちゃんの周りの知人とか親戚にバレたくないってことなんですよね。で私がバレたくないではなくて父親がバレたくないんですよ。私は別にバレてもいいんですよ、元男の子ですってやってるぐらいなんでいいんですけども、まあ、お父さんはやっぱりちっちゃな町のもう本当に住人全員が知り合いみたいな、もう田舎あるあるだと思うんで、なので、まあ、お父さんがちょっと俺の顔も立ててくれよみたいな感じなので、まあ、そこまで迷惑かけられないし、まあいいかと思ってあのお父さんに従ってるっていう感じですかね、しばらくは。2つ目は自分のモチベ維持をするため、これねめちゃめちゃでかいんですよ。私は今こう YouTuber っていう仕事をさせていただいてるんですけども、まあ、一つのその元男の子っていうのは個性や武器になると思ってるんですね。なので YouTuber っていう仕事をしてる以上は弱みを強みに変えて発信していきたいっていうその自分のモチベーション、別に戸籍変えた後でも元男の子なって全然言えるんですけども、ちょっと違うんですよね自分の中で。結構大きくて戸籍欄っていうのがめちゃめちゃ大きいかな。だって私がいきなり冒頭の挨拶が皆さんこんばんは、女性の元男の子の青木くんですってやったらやばくね。かっこよく言うならば表現者としてのアイデンティティですよ。3つ目、元男の子だからみんなから多めに見てもらえるから。どういうことかっていうと、私身長大きいんですよ、170センチなんですよ。街中歩くと、いやでもそうでもないか、今東京とかっていっぱい身長高い私ぐらいの身長の女性いっぱいいますから。ただ初対面の人と会う時にあれ青木さん身長大きいんですねって言われた場合、私はあらかじめ逃げ場を作っておけるんですよ。それが元男の子っていうパワーワードなんですけども、あ私もともと男性だったんで高いんですよね、身長高いのはそういうことだ、理解してくれるよな。で大体そういうことを言うと、あそうなんですね、もともと男性だったから170センチ、あでも男性の平均身長よりは低いから、まあ、別にいいと思いますよって言ってもらえるんですよ。ということは私は女性で言うと157センチってことですよ。ごめんなさい、ちゃんと言います。3つ目はですね、私が性転換手術をしたのにもかかわらずなぜ未だに戸籍欄を変えてないかというと、めんどくさいからです。これふざけてないんですよ、本当に今やることでもないかな、別にいっかっていうぐらいのスタンスなんですよ。まあ、父親の件もあるし、まあ今すぐにじゃなくてもいいかなっていう、こういう感じになれるほど私はそこまで不自由に生きてないんですよね。まあ、それは多分周りのその方々がすごい理解力ある方とか、まあ、柔軟性のある方、まあ周りに助けられてるってことなんですよ。本当いつもありがとうございます。まあ、この先できるか分かんないですけども、結婚とか、まあ、そういうタイミングではもちろん戸籍を変えないと籍を入れられないんで、その時になったら戸籍の変更をしようと思ってます。それまでは元男の子のアイデンティティをねちゃんと保つために男性戸籍を大切に持っておこうかなって思ってますんで、これからも男性戸籍の青木かのよろしくお願いします。いやふざけたな今日。ちょっと私の中で変えたくない理由物足りないかなって思ってるんですけど、でもそんぐらい本当にないんですよね困ってることが。ただ以前から視聴者さんになんで買えないのって聞かれてたんで今回は答えました。以上です。もしこの動画が良ければグッドボタン、チャンネル登録、評価お願いします。 Twitter、Instagram、あと TikTok もやってますので、そちらもぜひ画面の下からフォローお願いします。また次の動画でお会いしましょう。